やっぱ電サスがすごいのかな。トレーサー 9GT の時も思ったけど、なんかトレーサー 9GT よりなんかこっちの方が出来がいい気がするよ。ガタボコもほとんど拾わないしね。いやー、鈴木さんすげえバイク作るね、本当に。はい、それではやってまいりました。奥多摩周遊道路です。鈴木 GSX エッセン GX ですね。まずここの道路がですね40キロなので、50キロ超えないぐらいの感じで、まず法定速度面でですね気持ちよく走っていきたいと思っております。綺麗だな、水少ないね。まずはですね、なんとなくこう心地よく走っている時のギアでいうとやっぱ3速かな。4になるとちょっとシフトダウンしたくなる感じですよね。3ぐらいが心地いいかな。40キロから50キロぐらいは。じゃあまず1速からどんな感じかいってみましょうか。1速で40キロ45キロぐらいでは、4000回転弱ぐらいかな。大して回ってないのよ刀の時も言ったんだけど、ちょっとギア比がちょっともうおかしいっていうか、100キロでね1速で9000回転ぐらいだからね、1万1500以上回る、ね、レッドゾーンが先なんで、1速で走っててもこんなもんなのよ。恐ろしい恐ろしいよね、このゴリラバイク。2速3000回転ぐらいかな。3000回転よもちろんね、こうかぼってあげればもうこんな感じの加速をする回転数なのでですね、もうちょっとこう恐ろしいなと思うんですけど、2速でもいいかな。ちょっとでもシフトアップしたくなるね、この回転の感じで言うとね。じゃあ3、ここが先ほど言ったように一番気持ちいいかなっていう、回ってる感じもしないしね、パワー感も素晴らしいかなっていうところ。だいたい2600、700回転ぐらいかな。じゃあ4速2200回転ぐらいかね。5速いける？ 5 速が2000回転。まだこれよ。おお、こんな行くのよ。2000回転よ。2000回転でこんだけついてくんのよ。こんだけ。5速6速ごめんね、6速45キロ。ちょっともう出ないけど1800とか1900とかなんだけどね、全然加速するからね。だから6速で40キロぐらいでもう全然走れちゃうってことなんですよ。とんでもないエンジンですよ。ほんとゴリラ、ほんと怪物ね。ただなんかこう心地いいなっていう感じだと、3速4速とかかなという感じはしますね。じゃあそのくらいの回転数をキープしながら、上りの操作性どうかというところなんですが、やっぱねこうコーナーでね、さすがのアドベンチャーなんですよね。実は僕はですね
VFR800X っていうですね超マニアックなアドベンチャーバイクを乗っておりまして、それとね非常に近い操作性があります。ただね、こちらのエッセン GX の方がですね操作性が軽いですね。これは重量から来るものなのかもしれないし、どういうものなのかちょっとわからないですけど、倒し込みはね VFR800X も軽いんですけど、そこからこうもっとぐーっとこう倒れた時にですね、もっとね寝かしてくれよっていう感じのイメージがする、こっちの方が。この辺法定速度とかで走ってる時のちょっとクーッと傾いた時のこの辺がもっと俺はいけるぜっていう感じ、倒し込める感じ、ぐーっと荷重かけないと倒し込まれない感じではなくて、もう少し軽くスーッと倒れていくような感じの操作性。ただそれが SS のようなクイックさがなくて全然怖くないのよ。この辺すごいよね、この安定感ね。初期の倒し込み、コーナーに入っていく時の倒し込みも非常に軽いですね。ただ何度も言いますけど SS のような軽さじゃないんですよ。もうちょっとしっかり感はあるんだけれども、スーッとこう寝ていく感じ、いいっすね。スーッとね、でまたこの寝てたところ、寝た最高にこう一番バンクしてるところ、別にフルバンクじゃないんだけど、その辺の安定感素晴らしいということですね。そしてなんつってもね、電サスですよ、電サス。で今 B モードのソフトで走ってるんですけど、本当にねソフトだと路面のガタボコとかほとんど感じないぐらい、ガタとは全然来ないですよ。本当に柔らかいっていうのかね、このボコボコあるでしょ、これゼブラ、これねゼブラをねガンガンって超えていくんですよ、普通のサスのバイクはね。特に体重じゃねえ、重量の軽いバイクはあのくらいのゼブラでもトントンって感じるんだけど、重量はね230キロちょっとあるんですけど、すごいねこれがもう滑らか、この超えたところがね。今も橋の継ぎ目、ここ橋の継ぎ目なんですけど、本当ねドンっていう入力が全く来ないですね。でこれをねまずねハードにしてみましょうか。ハードにしてもね、一般道では結構変わったんだよね、ハードにすると。さあどうだ、ハードにしました。やっぱ多少まだ何にもないけど入力強いかな。継ぎ目どうだ。あ、なるほど。あー、全然違うね。全然違うのよ。全然違うんだけど、ドーンとは来ないのね。こうターンとは来ない。ゼブラとか越えた時ももうちょっとこうタンっていう凹凸を感じるようになりましたね。だからむしろこっちの方が路面状況が分かりやすいかもしれない。ソフトだともうなんかもう吸収しまくっちゃってて、今のゼブラもそうだけどね、トントンっていうのがすごく感じますね。さあゼブラどうだ。そう本当にハードの方が感じますね。もちろん当たり前っちゃ当たり前なんですけど、じゃあハードの方がいいかいっていうとね、やっぱせっかく電圧ついててこんだけ柔らかいこう優しい足回りって考えたら、僕はソフトが好きだけどね。で曲がってる感じはね、ハードでもそんなに変わらないから、ちゃんと粘ってる感はね、ほんと接地感すごいよ。フロントがこう逃げるような感じも全然ないし、しっかりフロントリアともね踏ん張ってくれてるっていう感じがありますね。でもソフトが好きなんでソフトにしとこうかなと思うけど、とりあえずミディアムでいってみますか
ミディアムでねちょっと走ってみたいかなと思ってますね。まあここ唯一の直線なんで、ここだけちょっと開けています。ただね、100キロ一速で走れちゃうようなバイク、まだ余裕があるようなバイクなんて危ないから、ちょっと心地よくね、心地よくですよ、心地よく行ってみたいと思います。さあレッツゴー。ダメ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 、マジでやばいわ。お、スピード領域が上がるとどうかな。うわ、粘るな足、すごい。あ、さすがにやっぱ切り返しはやっぱさすがにね、よっこいそうだけど、なるほどね。お、すげえ。おー、すげえなこれ。これが伝札なのかな。おー、すげえ。設置感がすげえなこれ。いやーすごい。いやこれはすごいよ。心地よく開けましたけど、これね実は僕これ刀を乗った時にですね、ちょっとスピード領域が上がった時にこう結構バンクしてからコーナーの出口いた時にですね、開けてもなんかフロントがこうなんか中に向いてこない感じがめちゃめちゃあって、で同じバイクじゃないですか、要するにこのフレームとかね、だから同じ感じになるんじゃないかなと思って、で僕その原因がリアタイヤが190だからじゃないかなと思ったのよ。だけどこれ同じだけどその感じが全くない。こういうところ全然ない。本当にフロントめちゃめちゃ粘ってる。設置感がすごいわ。いやーすげえわこれ。おちょっともうやばいからやめようこれ。やっちゃうわ俺これこれはこれ俺やっちゃうと思うからちょっとやめよう。まあ、とにかく旋回性もすごくあるし、まあ、倒し込んでる時に手応えがあるのよ。いい意味でこうちょっとこう重い、まあちょっとさっき言ってたこと変なんだけど、さっきこう法定速度でこう寝かし込んでいくのはすごく軽いんだけど、ちょっとスピード領域が上がった時に寝かし込んでいくとすごい手応えがあるのね。でその手応えのおかげで倒し込んでいくのが急激にポンと寝たりとかしながら怖くないのよ。それで寝かせられちゃうっていう感じかな。まさちゃんの動画。はい、今度はですね下り行ってみたいと思います。下り上りはですね割とですね操作性が違うんですよね。結局そのフロントフォークが下りの方がこう立ちますから、ちょっとクイックになったりとかするんですけども、下りはどうかなと。それからそのエンブレですね、エンブレの効き方がどうかなと、モードによって違うのかなというところも含めてですね検証していきたいかなと思います。やっぱり心地いいのはやっぱ3速だね。この3速を中心にちょっとやっていきたいなと思うんですけど、今ね B モードです。でエンブレの効き方50キロ弱まで出して戻します。緩やかにこうね速度が落ちていきますよね。そんな唐突なエンブレの効き方はしないですね。じゃあこれを A モードにしてみましょうか。はい、 A モードにしました。変わるのか。さあどうだ。変わんないな。
エンブレの効き方は変わらないかもしれない。うんね、緩やかに落ちてきますもんね。じゃあ C モードにすると変わるか。今 C モードになりました。どうだ、変わんないか。ちょっとスピードの落ちが緩やかな感じもするしないな。変わらないということです。じゃあ B モードにしましょう。変わらないですね。そして操作性ですが、多少は変わるかな。ただ初期のこの倒し込みがやっぱ下りの方が軽いですね。ただ寝かし込んだこの奥ではそんなに変わらないかな。この辺は変わらない。ただ寝かし込みがちょっとふわっとする感じがしますかね。今サスペンションソフトなんですけど、ハードでやってみようか。変わんないと思うけどね。さあどうだ。なるほどね。やっぱり粘らないっていうか、粘らないっていう言い方変なんだよな。沈み込まないか。沈み込まないからより最初の入りが軽くなるね。面白いね。ほら3速だとほとんどエンブレが緩やかな気しかしない。なんかねギクシャクしなくて僕はすごく好きですけどね。こういう感じの方があまりにもなんかギクシャクする。ADV160 とか意外とエンブレきついのよね。ああいうバイクと違ってギクシャクしない。要は下りでアクセルをパーシャルにしないと同じスピードが保てないってことじゃないんですよ。これってね、下りなのにアクセルをパーシャルにしてないと速度が保てないって意外と気持ち悪いんだよね。こう閉じた時にこうなんとなくスーッとこう行ってほしいんだよね。けどそれはね、この S1000GX については本当になんか自分が考えているところと近かれし感じの気持ちいい速度の落ち方をしますね。ではブレーキの効きなんかをねちょっと確かめてみたいかなと思うんですけど、これね一般道の時にねちょっともう気づいていたんですけど、初期のねこうクッと握った時の、僕中指1本でかけるんですけど、初期のねタッチがね非常にソフトなのよ。ちょっとかけてみますよ。そうね、引くよ。鬼のように引くんだけど、このブレンボのキャリパーのねめっちゃ効くんだけど、初期のこの最初のタッチがすごく扱いやすい。でももちろん効きますよ。めっちゃ効くんだけどね、効くんだけどって話よね。すごい優しい。でリアはリアもちゃんと効くね。よく姿勢を安定させるためだけに使うような、なんか効いてんだか効いてねえんだか分かんねえようなのはあるけど、これはちゃんと効くね。効く。でどうも。でこれ多分ねすぐ ABS も作動しちゃいますね。ちょっとまっすぐ行った時にリア踏んでみましょうか。さあどうだ。ちょっと一回踏んでみますよ。意外と粘るな。なるほど。なんかね効き方が ABS の効き方がですね、コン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 っていう感じじゃなくて、もっと細かいタララララって感じ、タララララって効いてる。クラッチ握ってみればもっとわかるか。せーの。音聞こえたかな。せーの。もしかしたら音が拾えてればいいんだけど、カタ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 っていう音ですね。カタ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 。もうちょっとこう間が結構広い ABS が多いかな。タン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 みたいな感じが多いけど、 GX はほんと細かく制御されてる感じ。タタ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 っていう感じですね。
でもちょっと踏んだだけで ABS が効くってことは、リアブレーキも非常に効きますよね。この190のね、太いリアタイヤをクッとこう押さえてるってことになるから、じゃあちょっと常識範囲内でスピードを出しながらブレーキの感じとか足前の感じとかをちょっとレビューしましょうか。フロントブレーキがめちゃめちゃ扱いやすい。もちろんね、リアから踏んでいくんですけど、電サスのおかげなのかな、なんかこうフロントがクーンって入ったなとかいう感じもほぼほぼなくて、でコーナーに入っていくとめちゃめちゃ接地感がある。これは上りも下りも変わらないですね。いやー、すごい。フロントがね、ほんと中に本当によくちゃんと向くね。だからなんかスーってこう刀の時に思ったんだけど、こういうところにねスーってフロントがこう逃げていく感じみたいのが一切ない。本当安心感の鎌足りですよ。すごいねこれは。でブレーキはねめちゃめちゃ効く。めちゃめちゃ効くね。なんか初期がちょっとこうなんていうんですか、優しいって言ったのは訂正します。全然効く。ただ多分効いた感じがしないんだろうな。何のなんか違和感もなくクッて効いちゃうから、効いてる感じがすごくしない。それがすごくない？なんかブレーキ効いたって感じがしないのにすごい効いてるっていうの。ここでちょっとブレーキかけてみるけど、今のでもすごい精度してんだよ。すごい精度してんだけども、もちろんね力もそんな入れてなくても効くっていうのもあるんだけど、扱いやすいってことなんだろうね多分ね。僕はプロライダーじゃないんで、なんかこれがこうのって細かいことまではわからないけど、自分が乗ってる感じとしてスピードの落ちがめちゃめちゃ速い。その代わりなんかすごくカクンって前に来たりとかっていうところもないんですよ。だから効いてる感じがすごくするわけじゃないけども、めちゃめちゃ効いてるっていうのはブレーキの特性なのか、それともこう電圧がすごくこう粘って大豆ノーブ大豆何ノーブ大豆フロントがコーンとこう入る感じがすごく少ないから、そういう感じがするのかな。もちろんねリアブレーキですよ。リアブレーキかけて進入してるからっていうのもあるんですよ。姿勢が安定してるからっていうのももちろんあるんですけど、ちょっとかけますけどね、めっちゃ効くんだわ。もう気持ちよすぎてちょっと飛ばしちゃうわ。これよくない。いやもうめちゃめちゃ気持ちいい。これね本当にちょっともう終わりなんでおさらいで言いますけど、刀の時にね感じたこのフロントがうまく設置してなくて逃げてる感じがして、僕はうまく乗れなかったっていうコメントをしてるんですよね。でその刀のインプレッションも貼っといたら見てもらうと同じエンジンだから見てもらうといいと思うんですけれど、マイナーなんでねバイワイヤーとかじゃないんだけど、ちょっとその操作性がすごい気になったわけで、それはね XSR700 の時も思ったんだよね。ちょっとうまく乗れないな俺みたいな感じがあって、でそのイメージでいたのよ。同じだからねだけど全く違います。もう別物だと思ってください。全然違う。本当にいいよこれは。あ、どうぞ行ってください。どうぞ。はい、どうも。私はですね、もうインプレが終わればですね、法定速度面でございますのでですね、どんどん先行っていただいて結構フルバンクに近いところまで僕も寝かせられてると思うんですけど、結構奥に行った時のその安定感、それからそのフロントが逃げていく感じ、特に
こうコーナーをクーッとこう入ってって抜けていくとき、ここでこうクーンとこうね開けたときですね、開けたときにもちろん自分が舵をインにこうしっかり向けてるっていうのもあるんですけれども、怖くないからできるんですよ。怖くないから舵をインにできるっていうのもあるけれども、インにね頭が向いていくので怖さが全くないです。刀のイメージじゃない、全然。これはいいわ、ハマりそうです。やっぱ電殺がすごいのかな。トレーサー 9GT の時も思ったけど、なんかトレーサー 9GT よりなんかこっちの方が出来がいい気がするよ。ガタボコもほとんど拾わないしね。いやー、鈴木さんすげえバイク作るね、本当に。やっぱこれあれでしょうね、ホンダがちょっと一強になっちゃったから、やべえぞこれは他のメーカー追従しねえとやべえぞって思ってたところで、やっぱ川崎の快進撃、そこに追従するようにやっぱ鈴木さんもすごい素晴らしいバイクいっぱい作ってきてるし、特に鈴木さんはインド生産でしょ。インド生産のバイク多いじゃん。 V ストローム SX とか足回りめちゃめちゃいいもんね。エンジンもめちゃめちゃいいけどっていう意味でね、ホンダ一強をこう崩そうとした日本のね他のメーカーがめっちゃ頑張った結果、こういう素晴らしいバイクができてるというふうにね僕も思います。こういうところもねめっちゃ曲がりやすいよ本当に。それでですね GSX エッセン GX ですね、こちらのですね動画はですね4本構成となっております。ただいま走りましたワインディング、それから高速道路、足つき取り回しポジションチェック、そしてですねファーストタッチ総評燃費報告というですね4つの動画に分かれております。こちらですね全部見ていただきますとエッセン GX についてはですねほぼほぼ分かるんじゃないかなとは思います。そしてですねマサチャンネルはですねこの動画だけではございません。たくさん皆様のためになる動画アップしております。うお NSX かっけー。この後流れるチャンネル紹介動画をご覧になられまして、チャンネル協力に違うチャンネル登録にご協力をお願いいたします。1台レンタルを借りるのに約2万円かかります。昨年はですね20台借りました。破産でございますなのでですねぜひチャンネル登録にご協力をいただきまして、またチャンネルを助けていただけたらと思います。若い女の子のですね YouTuber のバイクの動画も楽しいでございます。それはですね趣味で見ていただきましてですね、私のはですねガチでバイクを知りたい時にはぜひ見ていただきたいなと思っておるので、ぜひ応援をよろしくお願いします。それではまたチャンネルこれにてバイナリー。